아버지. 오토산, 70년 近く 経ちましたけど, ようやく 遅くすることができました。 ありがとうございます。 遅くなりまして ごめんなさい。 どうぞ早く 日朝国交回復を願うばかりです。 長かったです。 辛かったです。 苦しかったです。 この、ハムンの元町の音羽藩っていうところの収容所で発進地フスで亡くなったということなので、 昭和で言いますと 21年の1月30日、真冬ですよね。 だからそのことが広くに、ちゃんと厚生労働省で多分あると思うんですよ。だからこれから帰ってじっくりもろもろ整理しながら向こうに行って、でその状況を話したいなと思っております。 아버지. 私は昨年一度墓参放除しましたけど、その時はもうこの半分に入れませんでしたので諦めておりましたけど、今回はもうとんとそばのここまで連れて行っていただきましてですね、とありがたい、嬉しかったです。この感想、気持ちはですね、本当嬉しさでいっぱいです。